見てくんない見てくんないね。ハシビロコウに会いたくて来たいと思うんだからね。はいはいはい、こっちが ISO100 入れたから F56 のさすがに厳しいか、マニュアルで撮る。見てくんないかな。向こうがいたのか。妙に見てくんない。かわいい。あくびした今。かわいい。かわいい。静かちゃん。でかいね。今日は外に出てないんだ、暑いから。僕らに会いたくて来たのに。迫力あるな。この暗さじゃ写真は撮れないな。ちょっとね DJI ポケット2もねバッテリーが切れてしまったんでちょっとスマホで撮っていますけれどね、動物科学館というところですね。こっちさっきの子と同じ？また別の子か。別の子だよね。さっきそっちだぞね。別の子だよね。
ローラちゃん。1972年の。俺とね5歳ぐらいしか変わらない45歳ですからね。やっぱね霊長類だから長生きなんだね。若いね。若いね。一応カメラ目線だね。ローラちゃん。ローラさん。聞こえてないんじゃないよ、これ分厚いから。かわいいな。食べてる。こっちの子なんだったのかな。こっちは男の子、モンタ君だね。モンタ君。1984年生まれ。こっちの方が若いんだ。いいなあ、なんか明るいところで写真撮りたかったなあ。邪魔すんなって。重そう。ああ、踏まれちゃったよ。おいで、帰るよ、ちょっと。そっちじゃない、そっちじゃない。おいで。はい、帰るよ。そっちじゃないって。いってつ。はい、頑張れ。はい、頑張って。ダメか。なんだよね。そうそうそう、おいで。はい。おいで。ご飯こっちあるよ。ご飯持ってくるよ。はい、出て。ご飯。おいで、帰るよ。はい、帰ろう。帰る。おいで。帰ろう。そう、おいで。あ、ダメだ。こんな感じでカメさんは気分屋なので帰らないことが帰らないと僕たちも帰れないカメ残業が発生してしまうありがとうと頑張っております。完全にそこで休んでる。亀残業だって。亀残業。いいかもしれないね。時間が経った。そうそうそう、偉いね。帰るよ。一徹あとどんぐらいでお家戻るの？あの子を取ったら帰ろうかな。はい、千葉のね動物公園の方でね、またカメラの方に持ってまずこのカメラね試写こっちもね、撮りやってきました。はいね、いろいろね可愛い動物いっぱい写真撮れたんでね、フィルムの現像とあとこっちのねデータの方を見るの楽しみです。はい、藤本動画でした。ではまた。